事業を引き継ぐ意向を示しているこちら投資会社ビーチキャピタルの社長なんですが、その計画案によりますと場所はノースサファリ、今あるところの跡地ということですね。飼育員はそのまま継続雇用の意向、オープンは来年の夏以降を目指しているということですけれども、まずはこれ札幌市にこの市街化調整区域、あの場所で事業を引き継げるのかどうか、新たな事業ができるのかどうかということがポイントになるんですが、年明けに計画書を提出する意向。ただ一方、札幌市は計画段階の事業についてはコメントできないと答えています。何よりも動物たちの安全を優先に進めてもらいたいと思います。